次のテーマはスケールモデルの魅力パート2です。あの機体が登場しますよ。次の機体は旅客機フナク。メインフライヤーは埼玉県熊谷市からお越しの大沢誠一さん、助手は同じクラブの森修さん、坂田さん。六角のエンジオなんて女ですかね。こちらの方でちょっとね聞いてみましょう。今安藤さんおっしゃった六発はエンジンはですね、これはそうですね、OS の FS6P、 新しいタイプの高再生のエンジンですね。今年出たんですね、エンジンが。音が高くすごくいいと思いますから、ね、ぜひとても楽しみにしていただければと思います。今5発かかりましたね。今最後の6個目の一番右側のエンジンをかけてますよ。久しぶりに期待感大きいでしょ。そうなんですね、ドキドキしながら、はい、全てエンジンかかりましたね。今ね、6発のエンジンの音を聞こえますか、聞こえますかね。いや、素晴らしいですね。なかなか素晴らしい。はい、どうぞ聞こえますね。はい、じゃあ途中サイズを紹介しましょう。前幅が4メーター12、全長が2メーター80、翼面積が153デシ、目方が19キロあります。さあ、富岳の飛行ご期待をいただきたいと思います。最初に爆撃機を予定して、それからこれが輸送機も計画されたということですね。地元中島飛行機の素晴らしい先見の明のある、富岳の旅客機使用ということでございます。助手一人で足りるかな、大丈夫ですかね。音がすごい素晴らしいですね。サウンド、騒音でサウンドですね。これは完全に助手がたくさんいらっしゃいますね。はい、だいたいこれでいけそうですね。はい、大変ですね。これ引っ張りがすごいでしょうね、吉村さんね。サウンドもよく、私ちょっと外出て今離陸始めましたけども、ああ行きましたね。おー、はい、よく進行しましたよ。拍手がね、会場中から拍手が鳴りましたけどね。100を今上げているんでしょうか。はい、大沢誠一さんのフライトで富岳が見事、上空に上がりました。やっぱり総発の共鳴音もすごいですけれども、6発上空を飛んでても素晴らしい、やっぱ音をしてますね。安藤さん、はい、掃除無線機をお二人の方が持ってるんですけど、そのサブの方は何をコントロールしてるんでしょうか。あ、そうですね、私ちょっと伺ってきてみましょうかね。ぜひお願いします。青木さんからフットワークいいと出てます。いいですね、安藤さん身軽。はい、はい、今ですね、はい、大沢さん、メインで飛ばされてますね。もう片側の方は飯田さんですね。はい、フラップと補助エルロンということで、左右分かれて、2人の力ですね、飛んでるということですね。なるほど。はい、かなり緊張もされてるでしょうけど、今上空を水平で通過してますけれども、素晴らしいですね。あ、100は固定なんですかね。これ固定ですよね。なるほど、はい、なんかすごく
性能良さそうですね。性能がかなり安定してますね、うん、あの吉岡さん本部席でしょうけど、私ここで見れるのは大変幸せなので、はい、ちょっと見させてもらいますけども、あの本当にあの安定して落ち着いてプライベートしてますね。ちょっとあの概略とか特徴のメモをいただいてますけど、いますね。中島飛行機の富岳関連の資料の中から、旅客機型の6発輸送機の資料、全長35メートル、横幅50メートル、乗客数100人が見つかり、これを1/2モデルで、12分の1モデルで実現。1分の1は大変ですからね、失礼しました。第二次大戦中の昭和18年にすでに100人乗りの旅客機を考えていた。3面図は消えかかっており、今再現しなければ永久に忘れ去られてしまう。当時の思いを伝えるために制作に取り掛かったと、そういう思いで作られて始めたそうですね。で、機体の制作を2009年9月に開始しました。毎週日曜日に群馬県太田市のシルバー人材センターに集まり、分担して制作。主力メンバーは定年退職した60から70歳の、少年ばかりです。なお本機の制作には双葉電子工業等が正規の協力を得ています。無線機とエンジンをね、協力いただいたようですね。詳細はですね、ラジコン技術に2011年の11月号ページ18から21にも掲載されてますということでございます。はい、吉岡さん、こっちで中継2人で、ね、やって、今サブで、ね、はい、飛ばしてるんですね。ちょっと聞いてみましょうか。はい、お願いします。ちょっと下げてますよ。フラット少し引かせる。こっちは大丈夫です。はい、今ちょっとね声がね聞きづらかったかもしれないけど、ちょっとあの肉薄に迫るように、あのもう皆さん声をかけながらですね、共同で飛ばしてるっていうの、ここでも本当によくわかるんですよね。やっぱり地元のね中島飛行機ですからね、皆さん思い入れも違いますよね、全然。でちなみにご承知の方も多いかと思います。富岳という名前はですね、富岳百機というその富士山のね別称なんですね。大きな名前がついた機体でございます。で、所属クラブはですね、これも富岳を飛ばそう会という、そういうね、クラブ名になっています。安藤さん、はい、ごめんなさい、どうぞ。いいえ、フライヤーの方がお二人いらっしゃいますね。148番をつけているのがメインフライヤーの大沢誠一さん、そして149番をつけている方、右側にいらっしゃるのがサブフライヤーの飯田忠さんです。体制に入っていってますね。はい、じゃあ着陸を楽しみに注目したいと思います。安藤さん、本当に安定した飛びですね。これ私もそう思いますね。すごい本当に実機飛んでないよほどこれ性能良かった機体だと思いますね。そうですね、皆さん言われてましたけども、戦後にですね作られた YS のこうイメージがこれから来てるんじゃないかなっていうようなことも言ってますけれども、本当はそれぐらいな感じで、これがね、実現されればよかったかなって思わせる一機ですよね。実に素直なんですね、飛んでてみててね、安定します。本当に平面形がすごく美しいですね。そう思います。YS よりずっとこっちが綺麗。そうですね、YS の皆さん、高木ちゃんの皆さんには申し訳ないけど、こっちアスペクトもね、長くて欲が旋回するときに、これ乗ってた？乗ってたよ。でも無事自由行、でもさ、富士重工の人あんなにやさん、はい、復活しました。はい、ここ見事な着陸でしたね。はい、まさにチームワークですね。
もう会場中が感動でございます、皆さん拍手もう一度よろしくお願いします。スタッフの皆さん本当にありがとうございました。素晴らしいものを見せていただいて、嬉しく思います。離陸でも着陸でも会場から大きな拍手が湧きました。旅客機富岳メインフライヤー大沢誠一さん、サブフライヤー飯田忠さんでした。富岳を飛ばそう会の皆さんどうもありがとうございます。お疲れ様でした。本当にありがとうございました。これであなたは、今、